長岡くん、こんばんは、みわです。いやー、お久しぶりです。しかし、またもや、スタジオには遊びに行けず、残念です。いやー、さて、私、みわですが、本日、6月22日にニューシングル、プリンセスをリリースしました。このシングルはですね、このプリンセスという曲、現在森永製菓の新 CM ベイクの CM ソングとなっておりまして、なんと私には出演しております。焼いちゃってんじゃないのって言ってるんですけど、いやーちょっと慣れないね CM 撮影緊張したんですけど頑張りました。この曲は恋をするためにダイエットをしたり、料理を頑張ったり、おしゃれに気を使ったりと、何かと努力をする、そんな女の子をテーマに書いてみました。夏に向けてね、またダイエットだったり、水着を着るために努力してる女の子も多いんじゃないかなと思うので、共感してもらえたら嬉しいです。そしてこの新曲プリンセスについて長岡さんからお手紙をいただきました。読んでみたいと思います。みわちゃんへ、お久しぶりです。今回の新曲もめちゃくちゃいいです。可愛くてピュアでキュンキュンしました。何度も何度も聴きました。そして気がつきました。これは僕に当てた歌ですね。早く私を見つけて。見つけてます。私だけを待ってて。待ってます。お姫様になれる魔法のキスはいつ？いつでも可能です。お姫様になれる魔法のチョコはどこ？同封します。ということで、長岡はいつでも彼女にする準備できてますので、また会える日を楽しみにしてます。CBC アナウンス部長岡あゆみ。いや、ちょっと怖いですプリンセス確かにね、早く私を見つけてってなってますけど、決して長岡くんに当てた歌詞ではないです。でもね、実際に魔法のチョコ同封されてます。長岡くんサイン入りベイクいただきました。ありがとうございます。じゃあこれを食べてお姫様になれるかどうかちょっと検証したいと思いますが、この歌詞を見てここまで解釈できるちょっと長岡くんやばいですね。ちょっとね、次回スタジオ行くときちょっと怖いですね。もうどうしたらいいんだろう。私これから書く歌詞全部長岡くんに向けて書いてるわけじゃないよってことをここでね訂正させていただきたいなと思うんですけど、なんと今年も名古屋に行きます。ファンクラブツアーの開催決定しました。2016年9月5日月曜日にZEP名古屋で、ファンクラブツアーやりますので、長岡くんも来てくれるでしょね。来週の木曜日6月30日までに、ファンクラブに入会してくれた方は申し込みができます。その他ミワの最新情報はオフィシャルサイトをチェックしてください。それではお別れに本日リリースのニューシングルからね聴いていただきたいと思いますが、皆さん長岡くんに書いた歌詞ではないですので、ぜひ注意してお聴きください。それではミワでプリンセス。ここまでのお相手はミワでした。バイバーイ。バイバイじゃないよ。嘘だろ。みんなに向けて？いやこれ照れてるだけだわ。長岡くんに向けてるでしょってみんなが思ってんのか。これ以上言ったら気持ち悪くなっちゃうね。普通に聞きます。